て言われましたね、コツ上げしてくださいは。今度お会いしたらやりましょうやりましょう、カツアゲごっこ。どういうこと？分からんです。私も初めて今言われたので。私がなんか巻き上げればいいんですか？こだし珍しい。もうすごかったな、もうすごい。もうネットとかでウィンってやるから、もう前髪がベランってなっちゃってて、んならあげちまえという感じで、なんかこういう感じに。すごい、ダンスが上手そうダンスが上手な人ってこうやって、こうやってポニーテールにしたりとかさ、そういうイメージ。こういう産毛がぽよぽよ、すごいですね。ちょっとあんまり配信に向いてる髪じゃないんですけど、いや、そう、なんかおもろいなと思って、こういうのであんまり配信したことなかったから。で、縛ってるのよ、ちょんちょろりん珍しくておもろいからやってみました、ショールーム。いやいや、ここパヤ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 。広いおでこ、え、本当に嬉しい。自分のことずっと狭いと思ってたから、おでこ広いってやれるとちょっと嬉しい気持ちになる。しゃ、ここ広いぜ。ドン・キホーテにさ、ドン・キホーテで何買おうかな。これにキティちゃんとかのサンダルを履いたら完璧だね。持ってないけど、お気に入りの稽古っていうか、なんだろう、スポーツとか動くときになんか便利ないい感じのかっちょええお洋服を着ています。いや、ぶっちゃけすごいメイク崩れしてて、もうほんとボロボロなんですけどね。この距離だからごまかせてると思ってる。あんまり拡大とかしないでください。拡大できないと思うけど、ショールームは。茨城のヤンキーですか？ヤンキーではないけど茨城の人なので半分当たってます。安心してください、劇中はこんな格好で出てきませんので。乗ってそうですか？ブンブン。男前。まあ、ちょっとね、今日は確かにそんな感じ。いつもはこうじゃないですよ。明治座？明治座？なんで明治座でしたんだ。私は明治座ではやりませんよ。水戸、茨城県の水戸でやります。今週末、金土日と。なんかでも今までで一番短いかな、今まで経験してきた中で。4公演だからね、あっという間ですよ。これはだって大人のカフェさんのやつはもうちょっとやってた気がする。うん、明治座、ああ、奈々さん、奈々さんだって一番短いね。でもやっぱりいっぱいね、こうやって準備してたり練習してると一つ一つに愛着が湧いてくるので、4公演もったいないなーってすごい思ってきますね。うん、なんかやっと皆さんと本当に遅いんだよね私。やっとなんか皆さんとお話が
できるようになったなーっていう感じがしている。今スピン、ううん、ゴリゴリメイクしておりますよ。今日はバッタリしてきたので。じゃあ人見知りとかそういうんじゃないですよ。やっぱりなんかそういうモードがあるんです、私の中では。レンコン、あ、さっきの施設、そう、共演者の方がレンコンを差し入れてくださったんだけど、ちょっとホテルにいるあれとしては、そう、調理ができないので、そう、帰る時に残ってってほしいんだけど、残しててくれるかな。じゃあちょっと今日はね、お話できなかったので、そのくださった方とそのレンコン持つかちょっと聞いてみたくて、明日ちょっとお話を聞いてみたいと思います。そうなんで、調理がしたい。何か食べましたか？あ、夜食べたよ、あの例のクノールの冷製スープを飲んだり、あとブリトーを食べました。エコ結構持つ。え、本当？私の保存方法が下手くそなのかな。じゃあ明日ドドンと持ち帰ってみよう。冷製スープ好きやね。うん、大好きだ。うん、ベイト美味しかった。今日いっぱい写真撮ったし、舐めてるね。いっぱい写真撮ったり、動画も自分で撮ったり、あのスタッフさんにお願いして、そう、動画も やってるところ、バーたりとかしてるところの、あのあれも撮ってもらえたりしたので、はい、またファンクラブ行きです。これは写真とかはね、すごく自分でも、あ、これ早く載せたいなって思うクオリティのものが撮れたので。で、いや、今も迷ってる。なんか始まる前に載せて、こう期待してもらうというか、またもっと見たいなと思ってもらえるように、こう先に載せちゃうか、やっぱり楽しみにこう載せないでおいた方がいいのかとか。でも4公演だからね、そんなもったいぶってどうすんだって気もするし、メールではちょいちょいね、そう、載せてるんだけど、全貌がわかるみたいなやつはちょっとどうしようかなってすごいね。そう、全部が全部はもちろん出さないけどね。水戸のどこでやってるの？水戸の水戸芸術館っていうところがあるんだけど、そこのふもとだそのね、芸術館のところに、なんかね、なんて言うんでしょうかタワー、シンボルとなっているタワーがあって、その下に劇場があるんですよ。 ACM 劇場っていう、あのタワー登れますよ。私は登ったことない。山なの？え、山かもしれないな山かもしれない。そう、登れるんで、もし来てね、登りてえなと思った人は登っちゃってください
の前に百貨店ありますよ。水戸百貨店って言っていいんだやつだよね。水戸京成っていうところ。勝手に登っていいの？どうだろう。なんか多分あれじゃない、私もちょっとまだ行ったことないからわかんないんだけど、券とか買ってちょっと、登るぜみたいなことを一応ね、申告してもらって。いや、なんか好き勝手には登れないような気がするんだけどな。でもちょっとわかんないので、詳しくはホームページで、でこちら詳しくはウェブで。水戸偕楽園の近く。あー、いや、まあ近く、まあ近いっちゃ近いのかな。でもそんなに近くはないよ。そこから水戸偕楽園行くんだったら徒歩で15分ぐらいかな。あ、もう全然歩ける距離です。本当にみんなならいける。県庁はもっとそうよ。県庁はね、さすがにバスとかがかな。歩いたことないから、私お父さんの車でしか行ったことないからわかんないんだよね。うん、水戸駅出て、もし俺はどこにいるかわからねえだってなっても、そのシンボルを目指して歩いてればいつか着くので、携帯なくても来れますよ。わかりやすい、大通りまっすぐ登ってけばいいので、マップいらずだと思います。オタは全員オラ呼びしないよ。え？オラって呼ばないんですか皆さん。私みんな自分のことオラって呼んでると思ってました。残念だわそうなんだ、オラじゃないんだみんな。ちなみに私はいません言わにくいあ、ワイっていう人いるよね。でも私もたまに心の中でワイって言っちゃうかもしれない。ワイ、ワイって何？ネット用語。私はね、アチキかな、オイランなんでアチキ、アチキ。私これから自分のことあちきって言おう。ちょっともうこの作品に思い入れがすごいんで、あちきって言っちゃう。あちきかっこいいな。おいらんって笑ってる、なんで笑うの。おい、笑うな私のおいらんを私はこの4日間オイランとして生きるんだ。笑った人謝れ。ああ、ほらコメント欄が怒ってるよ。笑ったやつ謝れだって。ちょっと誰ですか笑ったの。私に全力で謝ってくださいちょっとじゃないと、あの怒ってらっしゃるので、私のために怒ってくれてるので、怒りを鎮めてください。ああ鎮まれ。ちょっと全力で謝ってください。ありがとうアリス。赤
いテーブル。代わりに謝ってくれてる。ネオキッズの DVD がまだ届かない。ああそうなんですか。もうちょっとさっき夏頃って言ってたよね。まあいろいろあるんだろうね。あれかな、コロナ系でなんかちょっと作れねえぜみたいな感じなのかな。それか鹿さんがもうやばいぐらい忙しいか。信じらんないよね、今年の3月にやってたので。信じられないよ、いろいろ挟みましたからね。もうちょっと待っててってメール来た。もうちょっと待っててってメール来たの。かわいい。ソロ曲あるの？あ、今回のやつ？うん、ゴリゴリにありますよ。なんか困っちゃってるの今私。汗汗。やばいやばいってなってる。汗汗。毎日汗汗。朝起きてすぐに汗汗。俺の彼女になって今ここで見てくれている千、あ、違う、2000何十人の人が。うなずいてくれたらよしとしましょう。どうする、みんななってもいい？おい、いいよって言うな。おい、簡単に私を他人に譲るな。100人中100人ダメって言ってくれると思った。え、いいとかあるの？え、これ全員がさダメって、え、ひどい。私はこんなにこの活動に人生を捧げて頑張っているのに、そういう感じ。みんな意外と全然私のこと人に譲っちゃうじゃん。そう、意外とみんなすりしてたね。私もびっくりした、ね、よし、怒ったからもうショールーム終わりにしよう。よし、そういうことにして今日はショールーム終わりにしよう。意外とみんな私のことを奪い合ってくれないから怒ったという理由で今日はショールーム終わりにしていただきます。怒ってないけど、いや、もうその時間がねあんまり長くやってると明日に響いてしまいますので、ありがとう。やめる口実を、配信を終わる口実を作ってくれてありがとう。ありがとう、アリンス。さよなら。私お風呂入ります。やることあるので。さよなら。もう激おこぷんぷん丸カムチャッカインフェルノだよ。怒りを表す最上級の言葉らしい。はい、カムチャッカインフェルノ。おやすみな。はい、それではバイバーイ。おやすみなさーい。